焚き火を作ろう。ノルウェーのオーレスンで毎年6月24日にあるスウィングスボーレン。船で人工島に移動した後、何千もの木のパレットをクレーンを一切使わずに人の手だけで積み上げます。そして人が直接頂上に火をつけてから急いで降りてきます。最も高かった記録は2016年の 47.4 メートル。ギネスに登録され世界一高い焚き火となりましたが、2019年にはオーストリアで約 60.4 メートルの焚き火が作られ記録が更新。去年北アイルランドでは61メートルの焚き火を積み上げるなど各国で激しくバトってるそうです。